これは大海で実際に起きた。すべての漁師を震え上がらせた光景だ。釣り上げたばかりの黒マグロが、水中のサメに囲まれ、肉片だらけにされてしまう。もともと数万元の価値があった魚も、一瞬で無価値になった。憎きサメがまだ去らぬうちに、船長はカツオを取り出し、小刀で最も脂の乗ったハラミを切り取り、釣り針に装着して海に投げ込む。友人たちも船倉から最大の餌を出し、小刀で処理して針にかけ、海中へ投入する。彼らは巨大サメとの戦いを楽しみたかったのだ。すぐに女性の釣り竿に激しい反応が伝わる。しかし釣り上げたのはサメではなく、約5キロのハタカの魚だった。一方、近くの別の漁船は幸運にも、最初の一頭で幼いシュモクザメを釣り上げた。残念ながらシュモクザメは保護対象。記念撮影の後、海に戻すしかなかった。